まあいいよ、行こう。はじめまして。こんばんは。声ちっちゃ。声ちっちゃ。大阪からですか？東京？大阪に観光に来た。行こうディズニーランド。え行かない。なんで？怖い？クリス？松村？誰がやねん。めっちゃ笑ってるやん。何してるんですか今。今何しようかなって考えてました。暇してるの？まあ、そうです。ロビーあるから、そう座るとこあるから、そこで一旦、ミーティングしよう。ミーティングして決めよう。とりあえずほんの8回行こう。うん。でいい？嫌やったら、断ってくれてもいいし。まあいいよ、行こう。